活のかますじ。どうもウェイモンスタードリンクの、すごいすごい、すごい、え、すごい正解、え、正解、え、あとちゃんとクイズだったんですね。今日ももちろん、はい、何の挨拶するとも言わずに、はい、この構えした方は歯を待ちですね。歯を待ちだったけど、歯を待ちだった、歯をちょっとふざけたのかなと思ったら全然違った。正解はモンスターズインクの、受付のおばちゃんですね。ちょっと待ったんで、スパイね、しかもそのおばちゃんは蓋開けてみたらこういう三角の、あの緑色の目ん玉のやつとか、あのマイクワゾースキーね、青いクマみたいなやつじゃなくて、サリー、受付のおばちゃんも知らんから、だからその僕でもマジでそうやって言う、そうそうそう、最終的に偉い人だ、そう、スパイ、悪者ではないですよね、潜入捜査してるおばちゃんの、なるほど、そんなね、オープニングで始まりましたけどもね、そうそう、喋り方が、なんか思ったより低いとか、なんか思ったより遅いって感じです。口がなんか特徴、メンキュケネヌおばちゃんなんだよ、何も知らないですからね、何も知らないね。逆にまたディズニーで来たわけだから、しかも、新しめのディズニーで来たわけ、そうだって、この間金曜ロードショーやったばっかりなんだから、あ、モンスターズインクスか、そうそうそう、で、この間今ジブリ祭りやってるから、来週あたりはジブリが出てくるかもねっていう、ちょっと勉強、そういう楽しみ方もできますんでね。今日はね、安楽が清涼でお休みということなんでね、まあここにヤカベをこうやって来ましょうか、お鍋さんどうぞ、よっしゃー、ということで、もうまあ位置も変わってマス変態という番組になってしまいましたけど、マス変態みたいな、マス変態、多分あろうがなかろうがですけど、安楽はね、もしかしたら家にいて見てるかもしれないんで、見てたらぜひ、恒例のね、恒例の見てるか見てないかで、なんで自分の番組見ないのか、今までは見たことないもんね、彼は、彼は休んだ時見たことないですね、僕とアレさんぐらいで、アレさんは一回ね、寝ちゃって、寝に入ったことは死んじゃったんじゃないかと本当に心配になって、ありましたね、そんなことも、ありましたけども、まあ、今日は安楽見てるんじゃないかということで、今日実はね、オープニングでやりたいことがあります、はい、それはですね、先週覚えてますでしょうか、アレさんが誕生日ということで、はい、恒例の現玉1万円をプレゼントしたんですけれども、はい、ありがとう、ルーレットをした結果競輪にぶち込むということになりまして、なるほど、まあ本当はかけてくる予定だったんですけど、はい、なんとですね、はい、調べたら、はい、この時間、はい、まだレースやってますということで、急遽、はい、この後ね、10時10分から発送の、はい、松坂第5レースというものを、はい、1万円分購入しました、はい、さっき、あ、もう決めて、もう決めました、はい、で5分が締め切りなんですけど、はい、もう買ってありますんで、はいはい、今から買い目ここで発表して、はいはい、この後、アズーリさんに許可もらって、はいはい、ここで競輪流しました、はい、すごっ、ギャンブル番組、ギャンブル番組になります、いよいよ、野球も流したことないのに、確かに本当だ、で僕らがワイプにシュッとなって、はい、応援するというね、ということで、もう時間もあれなんで、はい、解明発表しましょうか、はいはい、じゃあちょっとやかび前で映した方がいいかもしれないですね、はい、見えるかも、1万円の内訳こちらとなっております、じゃじゃじゃん、はい、競輪は、はい、まあ単勝がなかったのもあって、ね、まあ、あとちょっと大きいの狙うということで、はい、2社単と言いまして、はい、この順番通りに入ったら、はい、最初の2頭が、はい、2社が、なるほど、ね、ということで1番が1着、あ、もうちょっとこっちに寄せた方がいいかな、あ、そうですね、1番が1着で、はい、2着は2番か4番が来るという買い方、はいはい、1、2か1、4ですね、はいはい、これを各3000円ずつ買いまして、こちらのオッズが大体いくらぐらいでしたっけ、全然定まらないな、2社単の全然、あ、定まった定まった、これはね割とお気に入った買い方なんですよね、人気の、これは1番人気です、2番人気です、はい、はい、14が 2.2 倍で、はい、12が 6.7 倍なんで、12が 2.2 倍、14が 2.2 倍でした、下がりましたね、だいぶ、あ、だからさっきより下がってるね、取ってそうになっちゃいますね、12が 6.7 倍なんで、 6.7 倍来たらもう1万円なんで、掛け金は、はいはいはい、まあこれはお気に入った買い方、はい、そして、はい、アレさんが、3連単当てたいということで、はい、しかもただの買い方、熱いやつとかじゃなくて、はい、意味のある買い方をしようということで、そうなんですね、この買い方どういう意味でしょうか、はい、私今年39、39の年ということで、はい、まず3を一番先頭に持ってって、あ、39歳の3を、3をで今ピント合ってたよ、今の位置の方がいいかな、でその、うん、後ろ側が足して9になるように、はい、なるほど、9がないんですよね、はい、今回のレース今回9番がいないん で俺の誕生日の8月8の8番もなかった、8もなかった、7までだったので、うんうん、4と5足して9、なるほどなるほど、そうで3連単なんで、はい、3、4、5で来るか3、5、4で来るか、はい、
もしくは327か372、はい、のどっちかっていうことで、それも各選演説と。これちなみにさっきオッズ調べたんですけど、はい、上位200パターンあるうちのバザーッと見て、上位100パターンにも入ってなかったんで、なるほど、当たったらどえらいことになるからね、10万ぐらいになるかもしれないと。あざます。リアルあざます。まあ1万円をどうするかはあれしんのすけ次第ということでこの買い方をしました。はいはい、ということで、はい、発送までまもなく4分となっておりますね。これもし当たったら、はい、シール全額買い取りですね。ステッカー全額買い取りとなっておりますね。いやでも10何万当たったらいいよ。そうしよう、それは。ああ、もう買ってくれるんですか。はい、10何万当たったら。10何万当たったら。だけど、うん、例えば6000円じゃ戻ってきましたとかだったら6000円は普通にもらえるってことでしょ。1万円もらったのに6000円になっちゃったわけですから、それはかわいそうなんで。それはもらえるってことね。もしくはこの、はいはい、お母さんに仕送りってやつこの間コンビニだったから、ありました、ね、ステッカー買ってお母さんにステッカー送ってあげる。あ、なるほど。お母さんへの仕送りがステッカーになって、お母さんは10万円分のステッカーがいらねえ。またフルーツメンズエステに言われそう。メンズエステの使い道もね、また挟んだ。メンズエステ行ってステッカー10万円分で払うとかね。2万4000円分です。許してくれる。東京都メンズエステ協会。さあ残り3分で発送となりますね、はい、なるほど。なんかめっちゃ緊張してる。競輪番組みたいな。いや、ね、残り3分で発送となりますんで、確かに。その間にですね、番組宛てのメッセージを読んでいきたいと思います。オープニングですね、はい、いやいや、先週の放送終わりいただきました。玉筋ネームのりこのりのりさん、はい、こんばんは。今週もすごく笑いました、はい、ブー体験がないと思って投稿しませんでしたが、アレさんの誕生日を忘れてたのがブー体験でしたね。あ、それを投稿すればよかったです。お上手。遅くなりましたが、アレさんお誕生日おめでとうございます。あざまーす。プレゼントはないです。言葉だけです。いいです、いいです、ね、嬉しいです、嬉しいです。それからこれ番組9時55分なんで、先週の5分前に来て気づかなかったやつが来てますね。ありますか。玉筋ネームはこれこのままでいいのかな、つげちあきさん。あれ、なるほど、聞いたことありますね。片岡さん、安楽さん、代表でひなちゃん、あざますおじさんがいつもお世話になっています。なるほど。ブースにもね、ね、大鍋爪さん、ツッコミありがとう。おお、誕生日ということもあり、ね、初 DM します。おお、え、お母様から。うちの母が。そうですね、ガタオカさんの流暢な MC が素晴らしく、いつか引き抜きに会うのではとドキドキしています。他の番組行っちゃうんじゃないかと。大鍋爪さんのタイミングとキレのいいツッコミにいつも笑わせてもらってます。おお、嬉しい、嬉しいね。安楽さん、そのままで癒しです。あれも癒しになるんだね。筋っこリスナーの皆さんの練りに練られた投稿はさすがです。あ、が斎藤さんと一緒で知り合いに玉筋を勧められないのはなぜか。なんで、ね、恥ずかしいということで、ね、それはさておき、これからもずっと番組を応援しています。あざます母よりと。おお、ということでお母様から、え、すごっ、来てました。先週読めなくてすいませんでした。読めなかったんですけどね。今日はね、その息子がですね、はい、1万円を競輪にぶち込むという、とんだ親不幸だ、とんだ親不幸者だ。さあ残り1分半で発送となりますんで、なんでしょうか、意気込みの方はどうでしょうか。いやいやいや、だからこれさ、うん、マジで本当に今は、うん、あの家賃も払えてない状況。いや、回さんかい、これは回さんかい。家賃あと1万円足りなかったの、ちょうど1万足りない、足りなかったのをここでぶち込んで、いやでも3年間当てれば2ヶ月分ぐらい。そうでしょ、ね、そうですね。だからもう本当買ってもらえ、切実に。なるほどね、生活かかってるというか、かかってますから。あとね、はいはいはい、今日の企画でもやりますけど、カーテンもそろそろ欲しい。あ、そうですね、マジ眩しい。そっかそっか、だから冷蔵庫も、夏の日差しはマジ当たり前、眩しい。よく耐えてました、何年も。さあっていうのもあるしね。ということで、はい、間もなく発送ということなので、あ、これいけるんですか ね、 ですね、映像が欲しいわけですよ。すごい、ちょっと待ってください。これで、はいはい、ここで映せるはずなんで。なるほど。先ほどのライブ映像、これ今じゃちょっと次の映像までしばらくお待ちください状態なんで。なるほど、楽しみ。でこれ音はここで拾いながら、はい、あ、来ました。お、来た来た来た。映像切り替えお願いいたします。音の大きさは大丈夫ですかね。チャレンジレースを終えました。あ、なんか止まっちゃってますかね。チャレンジ予選競争、もう一回刺す。はい、2番車が1着。さあどうでしょう。また2車単では全て3回。これで映るか。映る。おお、来た、来ました、来た。音が今あっちで流れてるのかな。イヤモニカなんかいただけたりします。多分ここにね、こっち聞こえてないんですよ。なるほど、そうですね。じゃあ、あちらで流れてイヤモニ、じゃあ3個よかった。視聴者は多分実況が聞こえてるはず。筋っこは聞けてるんで、ね。で、僕らのこの、はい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 、実況解説も。めちゃくちゃ楽しみじゃないですか、これ。めっちゃいいね。こんなにちゃんとできるもんなんだ、ね。確かに。ありがとうございます。ありがとうございます。めっちゃワクワクするんだけど。じゃあこれを。なんか1番がね、とりあえず頭で、はい、1、3が頭で来てくれれば。白と、何色ですか。白と赤ですね。
1番が白で、はい、上田さんで、はい、3番がイデラさん、赤で、赤イデラ。さあ音聞こえてないかなこれ。確かに入ってないね。音聞こえてない。こっちが、こっちを上げればいいのか。音入ってない。音入ってない。じゃあ無音が。なるほどね。僕らの声も入ってないですか。これ僕らの声は入ってる。あ、なるほど。あ、じゃあスマホの音上げてほしい。上げたんですけどね。あ、確かに。さっき流れてましたね、スマホの音。さっき流れてたのは何なんだ、うん、確かに。これは音がね、外れてたからなんですよ、ここから。ああ、じゃあもう無音でしょうがなく。あ、無音なんだ。じゃあ我々の実況と。なるほど。そうですね、確かに。まあ逆に、うん、解説が僕らすればこんなこと勝手にしていいのか。確かに。いや、これは本当にもうやりましょう。私生活かかってる。そうですね。よっしゃよっしゃ、はい、さあ一番、ね、競輪ってね、僕初めて見ますわ、生競輪。いわゆるチーム戦みたいな戦い方するんですね。いや、そうなんだよね、おー、来た。あ、スタートしました。いきなりは飛ばさない。1行きましたよ、いきなり。だから本来の予想では、うん、はい、もう当たってます。 あれ1が1、このあとね、多分チームになるんですよ。1と、また変わるんだ。1とどこだっけ。1と4と7がチームだったんですか、ね、確かに。今1、4、5でなってますね、順番は。5は確かね、単体の人じゃなかったかな。あ、そうだった、そうだった、うん、で、2、3、6がチーム。7上がってきましたよ、7は、うん、7がチームの合流しました。7がまず風よけのためにこれマイクですね。7が上がってきた。はいはいはい。7番長原さんが今一番先頭に走ってる、あのなんか誘導員みたいな、うん、のは誘導、うん、あれと間違えて入ってきちゃった。おいおい、ブレるやろ。見たいよ、こっちはレース。よけろもう。さあ、水青の860部ですね。860部が出たところで、青の4番の方が今先頭になってるのかな。いや、4番、いや、1、あ、そうですね、1番が先頭。あ、4番か。あ、いや、4番ですね。4番が多分風よけ係として、4175で、で7番は多分後ろの邪魔をする役割かもしれないですね。じゃあこれマジでさっきさ、うん、はい、見た予想のチーム分けと本当に同じ状態になってる。あの情報は多分最初に入ってるんですよ、ね、どこのサイト行っても。あ、じゃあ出てるんで、もう絶対それは守んなきゃいけないんですよ。なんかない、裏切りはなしってことですね。だからもうチームだから、うん、なるほど。でも、まあ、俺的には手堅く、うん、はい、あの1着でね、はいはいはい、でも3が来て飛ばしてきました。チームがまた、はい、あの後ろチームが、ムが、はい、さあここで飛ばして残り2周、はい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 、全然追いかけないですね、はい、後ろのチーム、うん、いや、これね、あるのよ作戦が。でさあ来ました、来ました。めっちゃチラチラ見てる3番の。うわ、すごいよ。そのままちょっと裏切り3番いっちゃえ、そしたら2、あ、そうか、3番が来てもあれなんですよ。3が頭に来てくれた。3、2、さあ鐘が鳴ってる。おそらく鐘のマーク出てます。確かに鳴ってるマーク出てる。あ、でもこのままいって最後2がさ、あの、うん、邪魔してる、邪魔、3が邪魔してる、うまく。お、おっと、え、これラスト1周ありなんじゃないの。3がこのまま上がる。やばい、でも4、あ、めっちゃ早い。4が行く。いや、おー、すごい、すごい、すごい、いけいけ、いや、すごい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 、いや、でも1が頭、でも1が頭じゃない、1が頭じゃない、1が頭じゃない、邪魔してる、邪魔してる、すげえ邪魔してる。いや、4じゃない、これ1が頭、すげえ邪魔してる。1が抜かないと、やばい、1が来た、やばい、やばい、1が抜かないと、1、1、これきついんじゃない。4が、4がいっちゃう。そう、一番人気。で黒かな最後は。2でした。412。412。うわ、うわ、ということで、ね、あれしんのすけ1万円溶ける。はあ、4412ですかね、黒はね。はい、はいはい、はい、うわ、これは荒れたんじゃないですか。そうだよね。ねえ、いわゆる4と1チームで1位行かせる予定がうまく1位邪魔されちゃったから4が逃げ切るしかない。邪魔してた。めっちゃ邪魔しましたね。2が、うん、2が邪魔してたな、黒が。2位敵ですもんね、だから。なるほどなるほど。さあ、ということで、ちょっともう1レース行きましょうか。まさかのレース。自腹で。さあ、残念ながら、あざます母、お金くれないかも。家賃が足りてないかもなんでね、ぜひ。はい、ちょっとこれ、でも、あ、2連。そう、2射単だからダメだけど、うん、これが2射服だったら、2射服だったら当たってたよね。そうですね、はい、まあ、2射服だったらそこまでちょっとオッズも下がってしまうんで、やっぱ難しいね。いや、難しいですね。いや、面白い。でもこれだから次の誰かの誕生日にまた簡単に、確かにこれがいけるならずっとやりたいですね。もうこれ競輪この時間までやってるっていうのを初めて知りました。なるほど、ミッドナイト芸人、ありがとうございます。ありがとうございます。これもうね、なんなら毎週やっていくぐらい。いや、本当に毎週15分で終わるから、しかもね、ちょうどね、時間もめっちゃいい。これ見てた人はどういう気持ちで見てたの。まあ自分たちは全く買ってないわけです。そうですね、いつかね、だからあれしんのすけ同じ回目でやってみようとかね。確かに、確かにね、スマホがかけれますからね、簡単に、うん、
面白い。ということで、はい、CM に入って、悔しいな、舞台券いきましょう、はい。この競輪番組はですね違います。あ、違いますか、これ。競輪番組じゃない。競輪じゃないでしょ。あ、そうなの。ごめんなさい。この番組は有限会社吉田組さんと、小田原うろこさんと、リラクゼーション由楽さんと、ラーメンはやとさんと、そしてこちらの麺どころ岩鉄さんの提供でお届けしております。競輪も来てほしいですね。1万円がね、なくなってしまったところで、いや、マジきつい。楽しく企画やっていきたいと思います。それでは CM ご覧ください。どうぞ。乾杯。お待たせしました。アサリグラタンになります。うわー、お待たせしました。金目の煮付けになります。うまそう。お待たせしました。イートマツクでチヂミ風になります。待ってました。お待たせしました。お会計になります。うろこ。こんにちは、わんこそば。さよ、おなら。ブー。ただいマリオネットあー、最近ブーのしすぎで体が凝ってるな。そうだはー、生き返るゆらく。さあ、実はですね、はい、今サイトで買ってるんですよ、あの馬券じゃなくて車券を、はいはいはい、で、うん、アレさんに渡した1万円をアレさんから返してもらって1万円僕がチャージしたんですね、はい、でその時に新しい初めてやるサイトというかアプリだったんで、はいはい、登録した時点で3000ポイントくれまして、だから実は僕あの玉筋バンクという形で、もう村田3000ポイントなんで、はいはい、なるほどね、実はアレさんの家計とは別にぶち込めたんですよ、はい、僕、おー、はいはいはい、3000ポイントも。え、それで、え、それはで今41でしょ、はい、3000溶けましたということで1万3000負けたという形ですね。結局負けたんすか。やっぱね、バンク増やしたい一心だったから固くいって、なるほど、3倍ぐらいのやつに、あ、じゃあ1が1着とかだったらもしかしたら当たってたです。うわ、1が来てればあれさんも当たったし、バンクも売ろうって、だからばらけさせやがったね。なるほど、なるほど、あ、そっか、一着当たる人いるのかな、これ今の。だからちょっと見てないですけど、どんぐらい荒れてたのかっていうのも、ね、まあ、そうです、結局、ね、次の CM ぐらいで調べておきましょう。うわー、惜しい。さあ、ということで、はい、あ、玉筋ネームスーパーストロングボッキマシンさん、はい、毎回生競輪番組でいいよ視聴者参加型の、いや、いや、本当にそう思います。かっこ矢風の予想は乗らないけど、おい、なるほどね。もう競馬当たらないんだったら競輪にね、シフトする。いや、でも確かに、でもめちゃくちゃ面白いね。めちゃくちゃ、まあ、確かに競輪の方がさらに頭使ってこう、そうですね、作戦とかあるわけだからね。いや、本当にたぎりましたね。 あ、それから玉筋の初めの方、うんこましむむさん、初めまして、こんばんは。こんばんは。昨日名古屋の帰省から帰ってきました。お、夏休みなので登校お休みです。来週をお楽しみにそれだけね、競輪関係ない確かに、でも 私で持ってますみたいなそうですね、俺は俺、確かにね、本当なんかすけれども、すごいな。さあ、ということで気を取り直してね、安楽まだ来てないですね。あ、確かに安楽見てたらね、すぐに送っていただけたらと思います。僕と私の舞台券、1万円くださいあげてもまたかけちゃいます。かけちゃいますけどね、どうせ。1万円当たるまでいただけたらと思うんで。当たるまで1万円を面白い続ける。無双。無限1万円さあ、ということで、はい、このコーナーではですね、リスナーさんからの投稿で、荒、はい、慎之介先生が、はい、ブーとひっくり返ったらですね、はい、ポストカードプレゼントということで、はい、いいコーナーや。この新しいバージョンのポストカード、うん、まだ皆さん揃ってないと思うんで、はい、ぜひとも取っていただけたらと思いますが、はいはいはい、そして代打アンサーが今日ね、久々にやったらやっぱり来ました、いっぱい。おお、わかりやすかったですか。実況選手権なんか3、はい、4通しか来てなかったのに、やっぱ10通ぐらい、はい、来ました、帰ってきました、みんなが。あ、よかったということで、ブー体験も代打アンサーもたっぷりやるということで、なるほど、楽しみに、おかえり、やっていきたいと思います。それではいきましょう。玉筋ネーム巻助さん、巻助さん、こんばんは。こんばんは。世の中はお盆休みで楽しそうですね。あ、そっかそっか、今日もね、接客業の私たち姉妹は錬金です。あ、やっぱそうか。皆さんも芸人という特殊な仕事だから、カレンダー通りには休めないですよね。そうですね、僕らはね、基本的にカレンダーの黒い日も休み。確かにカレンダー通り、ね、カレンダー通りだね。いつも笑わせてくれてありがとうございます、はい、先週の放送投稿が重たすぎるとアキンコに言われました。あれさんの誕生日に対する、生まれてきてくれたことがみたい、同じ時代に生きてることがみたいな。あー、そうか、ケーキまで買って、そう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 、あー、確かに確かに、はい、よかったけど、投稿重たすぎると、うん、教えの愛が強くてごめんなさい、
アレさん、私の誕生日惜しかったです。でも誕生月が合ってたのでそれだけで満足です。ありがとうございます。あの、思い出したんですよ。誕生日5月21って言っちゃったの。僕の誕生日をね言っちゃうっていう、うん、だけど5月29だったんですよ。あー惜しい、はい、本当惜しかったですね。リアルに惜しい。リアルに惜しかった。めっちゃ外れるか当てるかどっちか。なるほどなるほど。ちゃんと思い出しました。まあ、失礼なやつでしたね。思い出しました、ね、はい、さあ僕たちの舞台編、はい、私たち姉妹はお互いシフト制なので休みが被ることが少ないです。あ、うん、あ、そうなんだ。結構ね、2人で遊んでますね。一緒の仕事ではないってことですね。違う、あ、そうなのか。違う仕事。違うと思います。そのため、2人の時間ないねって感じた時には夜中に出かけます。最近はゲーセンへ行くのにハマってます。はあ、トムジェリーが大好きな私に、うん、アキンコがぬいぐるみを取ってくれようとしていました。はい、私はそれを後ろからこっそり見てたんです、うん、そしたら急に変な動きを始めたので少し近づいてみると、うん、え、何これ、お金入んなくなっちゃったじゃん、もう何、あ、10円か、面白すぎて崩れましたその後しっかり景品ゲットしましたと。なるだろうな、何かやっても入んなくて100円玉、100円本来は100円、はい、うん、でも10円を入れ続けたお姉ちゃん、変な動き しな変なじゃんいや寝てくださいもん、そんな夜中にゲーセン行かずに真夜中のゲーセン寝てください、疲れてますよ、トムとジェリーがさあということで、はい、ほんわかしたけども、はい、確かに、ああまあ確かに ね、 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 笑っちゃってゲーセンはね、お姉ちゃんの変な動きが気になった。確かにどんなのかちょっと見てみたいですね。確かに、うん、確かに、まあぜひ動画ねあれ後ろから見てる10円って入んないよね、多分形的に大きいんじゃない。あ、でも500円玉が入るからそっち側に入れちゃえばいいのか。あ、そっかそっか。例えばさ、自販機に5円玉間違えて入れちゃった落ちてきた、ああって気づくじゃん、はい、なるほど。なんかさ、そもそも入んないサイズの時あるじゃん。あります、あります、あります、はい、あります。それってアホすぎますけどね色も違うし、ね、確かにそうですね確かにいや、楽しんでるやん、むしろあーってトムとジェリーね、トムとジェリー尻尾踏まれた時あーって言ってた。それが来週のオープニングです。なんでアニメの声に全然詳しいんですか、そんなに。トムが尻尾踏まれた。アメリカのアニメ見ろよ、ちゃんと。お前、いや、なんでその声優に詳しいんですか、その海外の来週のね、オープニングです。お楽しみに。何言ってんすか。まさに聞きましょう。玉筋ネーム武蔵丸のりっぺさん、はい、皆さんこんばんは。こんばんは。職場でも家でも右利きの私が油性ペンを使用すると、はい、左手に必ず油性ペンの線が書かれていますというお題です。どういうこと。右利きの人がペン持って書くと、はい、左手に線が書かれてどういうこと。あトムとジェリーが書かないでしょ。トムジェリーなかったその描写。せめてさ、どういう、どういう、ペンでここ汚れるとか分かるよ。そうですね、ここの夢と思った。なんか押さえてんのかな。押さえてここが汚れ、あ、キャップ閉めるときにこうあるよ、それはたまにある、ね、あるある。それのことを言ってんのかな、うん、だからなぜかわかんないけどぐらいの感覚で、うん、左手に必ず油性ペンの線が書かれてる。どっかついてる可能性、抜くときとかに。そうそう、ついてる可能性が。だから無意識に書いてるとかね。それやばいね。紙とか間違えた。じゃやばい投稿で2個連続で。やばい人選手権。ブー出ました。出ました。ドリッペさんおめでとうございます。ではブーのルーレットお願いします。はい、出ました。そうだ。スが出ました。スのポストカードですね。はい、おめでとうございます。はい、今月末、来月ぐらいには送れると思いますね。はい、はい、じゃあこちら、スですね。はい、あ、今日ね、一人しかいないから。そうそうそう、なるほどね。うん、忙しいな。今日はね。うん、だから今日静かなのか、いつもより。いや、いつもやろ。変わらんやろ、あいつ。怒ってくるで。おい、多分見てる。変わらんぞ、いつもと放送が。ぜひね、リプを送っていただきたいです、ね。玉筋ネーム、アラさん。アラさん。こんばんは。まあ、今日が夏休み前半最後です。おい、前半最後。前半最後。あ、そういうことか。まだ後半があると、ね、とにかくゆっくりしようと思います。確かに。本日の投稿です。はい、舞台券。先日。知らんがな。なんか添えたいですよ。確かに。なんか挨拶したい。そうですね。書くこともないから。でも、言いときたかった。折り返しですからね。はい、先日、ポケモンカードの再販があり、朝からお店に行って、朝からお店に行って整理券をもらいました。はい、はい、はい。このカードは幾度となく転売ヤーの餌食となり、なるほど、絶対当てると意気込んでお店に行きました、うん、そして午後購入券の抽選発表のため再び店に、ドキドキしながら発表の張り紙を見たところ、お、整理券をお持ちの方は全員購入できますというお題。なんやねんと。何のために整理券取るか。確かに、ね、確かに
思ったら集まなかったんですかね。意気込んでね。確かにね。なんやねん選手権です、ね。じゃあもう転売の価値が下がっちゃったのかな、もしかしたら。転売屋だったら、ね、そうか今売りに行ってもダメだな。最初だけやっぱり、ね。なるほど。そういうのあるんだね、やっぱりね。確かにそうですね。餌食になるとか。午前中に並びに行って、はい、朝から行ってもね。そうかね。で、もらって午後行ったら全員もらえる。やばいね。なるほど。だけどドキドキしますよね、もらえなかったら。そうね、そもそも。はい。ブー出ました。出ました。素晴らしいです。おめでとうございます。じゃあ、アラさんに。あ、間が出ました。マのポストカードおめでとうございます。アラさんがまっすぐブー取ってきました、ね。そうですね。確かに。いや、とてもいいブーでした。素晴らしいブー、はい、おめでとうございます。いい調子ですね、今日は、ね。はい。行きましょう。玉筋ネーム、復活パンダさん。はい。僕たちのブー体験。はい。この間、30分飲み放題800円という気になる居酒屋を見つけて入店しました。安い。うん、30分前ラストオーダーでした。30分飲み放題ということで入ったら席着いた瞬間ラストオーダーです。30分前です。なるほど。綺麗なブーですね。800円、はい、800円。いや、30分800円。あ、でもそんぐらいか、うん、でもとってこと1杯800円ですね。まあ、そうなっちゃったね。ああ、そうか、そうか、結構手を通しついて結構高めに高いフードにしな。いや、入ったんかい。違う店行かんかい。最近多いよね、500円でてか30分飲み放題があるもんね。そうそう、あ、そう、うん、確かになんか、僕ニュースですけど10分いくら、なんだっけな。あ、もうそんな10分何百円とか刻む店がもうあるんですね、今。とにかく最短で、コロナもあって。なるほど、そっか。ああ、そういうことか。自分が40分いたいなと40分、50分だったら50分みたいな。サクッと溜まっていけるように。そうね、面白。で、10分例えば200円とかだとしたら、1杯飲めば元取った感じはするよね。するね。10分に1杯飲めば。する。本当だ、もう全然安いですね。焦るけどな、でも必死。いや、でもそうなっちゃう。そう、10分で2杯いっとかないと、うん。そうですね、2杯行きたいですよね。あれ2時間だからいいけど、10分だともうとにかく。めっちゃ飲んでるかもね。でも、そしたら早く出るのか。酔っ払えば。あ、で、回転率は上がる。上がるか。うん、あ、結構意外とウィンウィンな。かも、ね。いいのかな。うん。その必死さんの、あれが。まあ、その場合、10分前ラストオーダーですけどね。さあ、ということで、出ました。はい。復活パンダさんのポストカードが。はい、魔が出ました。あ、魔のポストカードございます。変態がなかなか出ません、ね。そうですね、意外と、まだ2枚ぐらいしてですね。この間、カラオケバージョンが出ましたからね。さあ、行きましょう。はいはい。ここから、四天王が続きますね。玉筋ネーム、スーパーストロングポッキマシンさん。はい。はい、あれ、アザマス、アザマス抜けたね。あら、戻りましたね。スーパーストロングボッキマシンですね。言わないからさ、やっぱり。アザマス兄さんが。あ、そういえば、あんまりアザマスって言えない、ね。ツイッター上のアズーリの紹介のところ、アザマス新之助とガタオカと、はい、123455ヒロミと、はい、玉三郎、改め玉三郎。はい、先週ぐらいから僕、あの、準1級取ったってことで、石田純一に変えたんですけど、はい、誰も気づかないのに。スタッフさんすぐ気づいて変えてくれって。僕が思いつきで変えたの。はい、僕も選手忘れっすよ。言うの忘れです。だけど演者誰も演者の名前で呼び合ってない。染みついてないから。そうですね。アザマスさんはとか言ってない。違う。舞台券。はい。玉筋の皆さん、こんちんちん。はい。変わってないそこ。玉三郎さん、はい、M1 予選1回戦通過おめでとうございます。ありがとうございます。そうですね。はい。さて、それはさておき。これはね、これはまあ私、これは別に大筋が関係ないですね。別に。土曜日、はい、私が推している長野県出身の、直江大輔投手がプロ初勝利。おお、そうですね。やっと8度目の正直なんかね。そうそう、7度目か8度目のね。はいはい、よかったよかった。長野県からは横浜の牧谷、西武の水上、水リリーフの方ですかね、今も台頭を表してきてます、はいはい、特に地元が同じ西武の水上を応援しなければならないのですが、はいはい、ジャイアンツの直江は松商学園の高校時代から注目してたので、うん、泣くほど嬉しかったです、そうですね、育成からね、その日の夜は興奮して久々に勃起しました。おお、いいね。以上です。あいいね。この方たちはね、推しの選手が活躍すると勃起してます、ね、確かに青柳投手で勃起してたコルデヨネさん今年めちゃくちゃ勃起してるんです。確かにもない活躍でしょ。今もう当時3分ぐらいぐらいの、ね、1敗ぐらいしかしてない。そうですね、防御率1点台で。まあでも別に勝利で勃起したみたいな、アンダースローを見ると勃起するだけで投げ方と今年巨人がね、新人がみんな勝っ、ね、あの新人というか初勝利が多 い後半そのピッチャーが頑張ってる。そう、復活してますね、うん、なんか4月、前半最初4月とか良かったけど、うん、5月6月あんま良くなくて、そう頑張ってるね。あとは岡本和真ね。あですね、そうですね、中田翔さんがめちゃめちゃ頑張ってきて、頑張ってくれてる、ね、はい、ね、5番に入って5割、はい、あ、ごめんなさい、ちょっと野球の話は競輪番組だ、すみません、競輪番組だ野球の話はやめましょう。確かにと思って、はい、行きましょう。玉筋ネーム斉藤さん、斉藤さん、玉筋の皆さん、こんばんは。先日の実況選手権、はい、満場一致による選定ありがとうございました。あ、送られてきたポストカード、とにかくイラストが素晴らしいです。あれさん書いたやつに
あれさんの、あの斉藤さんの投稿、はいはい、まあ何書いてるか分かんない、何書いてるか分かんない、ちっちゃくて、あれが最後の、あ、そうですか、ね、そうですね、確かに、そこそこそこ言わんね、みんな知らないんじゃない、あ、ここ書いてますね、しかしながら、はい、実況最終回ということで残念でなりません、あ、そうですか、打ち切りの理由が下ネタに振られ始めたからということで、そうですね、責任の一端を感じております、本当かよ、一端どころじゃないですよね、中心格ですけど、はい、これからは私のようなおじさんではなく、はい、若い女性が楽しく見られるような番組になることを願うばかりです、いや、本当ですよ、まさに、ありがたいです、ね、本当に、それはさとき、はい、私の舞台験です、はい、職場でのこと、ブロッコリーが入荷されてきたのですが、箱を見てびっくり、うん、なんでしょう、もっこりーずというネーミングと意味深なイラスト、えブロッコリー食べてもっこり、大鍋つねさん、デリヘルお呼びの際はぜひご利用くださいということで、その箱の様子がですね、職場にあった、デリヘルの箱、デリヘルじゃないです、ブロッコリーの、もっこりーず、ブロッコリー、もっこりーず、こんなもう露骨なんですね、北海道産って書いてるんですけど、書いてるね、これあのフロモホーツク、あれじゃないですか、なんか方言じゃないですか、もっこりーず、あ、そういう方言なんですか、そんなことないですか、もっこりーずってなんかその、北海道ではもっこりってどういう意味なんですか、ま、いや、もっこりそのま、東京と一緒ですか、いやいや、あのマリモッコリがあるじゃん、あれは北海道、あれ北海道、あれ北海道、あ、だからそれに便乗したのかな、もっこりが好きなんだと思った北海道はもっこり、若干さ、ヤカベと同じポーズしてない、いや、やっと壊れたえ、これちょっと胸張ってさ、どこが顔、どこが目、目あんのこれ、あ、あー、右手上がってんだ、上がってるね、左手、いや、でも先っぽのあの感じとかも、うん、あの被ってる人みたいな、あ、おちんちんがね、はい、足ね、足が、はい、あれサンダーだから、ああでじゃあ俺もっこりーず、ね、確かに陰毛がね、そうさ、はい、金玉で、金玉ちょっとこのあの腕が金玉みたいな、本当じゃん、これだからサブリミナル効果狙ってんのかな、あーもう女性がちょっとね、え、手取っちゃうみたいな、ついつい、そういや、このポーズちょっとヤカベ、じゃあ一回それでアイルビーバック一回もらおうか、じゃあちょっとすみません、スタジオで、はい、もっこりさん、おはようございます、もっこりーす、あ、ポーズって、おい、新しいのでかたましぶるあるため、もっこりーずもっこりーずということで、いやいや、来週のまあね、まあ、チンコの形は俺だけどねリアルもっこりーずと、リアルもっこりーずと、あざます、あざます型ねいや、あれあざます型って言うんですか、あれあざます型、かぶってること、あざます型って言うんですか、あれあざます、あざますだらけで、かぶってくれて、かぶってくれて、あざます、残念ながらブー出ませんでしたが、勉強になりましたありがとうございます、いや、面白さあ、行きましょう、たますじネーム、コルネオネさん、はいはい、僕と私の舞台券、はい、子供の頃、横浜に住んでいて、高校野球の予選をよく見てました、そうなんだ、ここだけの話なんですが、はい、ジャイアンツの原辰徳監督も昔は東海大相模のオナニー高校生だったんですよ、ん、生で見てました、いやいやいや、いろいろやばいよ原監督も当時は高校生、まあそうですね、高校生といえばオナニー、いやいや、それいや、モッコリーズ、いやいや、短絡性が先生、高校生といえばだからなんか近くないですかでも生で見てました、いやいやいや、それだからマジカルバナナだったら、はい、マジカルバナナ、横浜といったら東海大相模、東海大相模といったら原監督、原監督といったら高校生、高校生といったらオナニー、オナニーといったら生で見てましたっていうことでしょ、ね、そういう連想ゲームあるか、まあ、生で見たわけだから信憑性高い結局これよ、あれやめても実況選手権やめても本当よ、何が若い女子が見れるって見れるか今日でも大団アンサーで、なるほど、取り戻してますから、はい、あ、そうですか、さあそして視点の最後の方ですね、はいはい、玉筋ネームちかさん、はい、いつからエロしてんのにあれさん、片岡さん、青年隊のお二方、こんばんは、こんばんは、僕たちの舞台券、はい、昨日は彼氏とある場所に行ってきたのですが、目的地をしっかり確認しないで向かったため、うん、全然違うところにたどり着いてしまいました。ほうほうほう、よっしゃいや、これもうスタンディングオベーションでしょ素晴らしいです。その後来たよ、すごいよ、なんかわざとさ伏せてんじゃん、ある場所にとかさ、はい、そうですね、それがいいよね、確かにその場所とかって来そうじゃん、いや、振りはうまいよね、めちゃくちゃ上手、彼氏とある場所に、はい、もう一回ちょっと、彼氏とある場所に行ってきたんですが、はいはいはい、目的地をしっかり確認しないで向かったため、全然違うところにたどり着いてしまいました。はい、終わりです。どことは言わない。どこに向かってどこだったとかないの。違うということだけです。あ、本当に最高です、ね。さすが視点の。いや、すごいですね。あ、でも今
綺麗に出ました、はい、ということで、じゃあルーレットちかちゃんですね、はい、です。あ、すが出ました今日は。今日スのポストカードおめでとうございます、はい、ということで今日いっぱい出たんで、はい、このお茶押しで皆さん集めていただけたらと思います、はい、さあ大体アンサーがいっぱいあるんで、はい、CM 行きましょうか、はい、ましょう。それでは、後半の CM をご覧ください、はい、どうぞ。石田駅から徒歩5分野球ファンなら絶対来てね。石田駅から徒歩5分野球ファンなら絶対来てね。石田駅から徒歩5分野球ファンなら絶対来てね。すいません、早ドラーメン一つ。へい、お待ち。大塩ラーメン一つ。へい、お待ち。台湾まぜそば一つ。へい、お待ち。醤油ラーメン一つ。へい、お待ち。ラーメン、はやと。いただいたんですけども、はい、ちょっともう一個、我々の CM もありまして、はい、実はですね、なんと、荒れしんのすけが、はい、な、半年ぶり ?1 年ぶり、はい、ライブ出演するということで、いや、はい、そんなこと、いやいやいや、もう、ね、もうライブ、もう卒業された伝説のポケモンでしょ、本当に、これはですね、はい、僕がライブである方と一緒になって、江中ひとみさんという方と、はい、女性の歌手の方、アイドル、はい、アイドル、はい、あ、この方ですね。おお、お綺麗な、ですね、綺麗か、月曜から夜更かしとか、はいはい、アウトデラックスとか、はい、そっち系にフューチャーされるタイプの、はい、やばいな。でもノリノリの面白い方で、はい、江中ひとみさんのライブ、はい、一緒、僕らがライブで一緒になって、はい、その後ちょっと知り合いになって、はい、呼んでもらったって感じですね。ただね、調べたらね、この方アズアリで番組 やってるんですよね。そうなんですか。今もやってる。今も番組持たれてたんで。同業者です、完全に。じゃあもう普通にこうコラボしたいですね、なんかね、ぜひ今後いつか、ね、このなんか社長さんがいて、はい、社長さんがスポンサーで番組やってます、でこのライブも多分そうですね。ひとみん T シャツナイト、 T シャツナイトということで、やばそうだね。ぜひ8月26日で、あの、あれさん半年ぶりのライブ、うん、僕らネタ尺10分です10分間ネタをやってくれと、スタミナ持ちますで、あのギャラがですね、あのチーズケーキチーズケーキ食べていいよって言われてる、キティちゃんみたいな感じ。チーズケーキとパスタを出すねって言われて、ぜひとも、あの、興味ある方、こちら鎌田のニューエイトって書いてますね、近い。ユーゼル2000円で、ひとみんの曲いっぱいと、はい、僕らのネタ10分、まだ決まってないよね、ネタ何するか。あ、1分も決まってないですよもう来週、再来週そろそろね、来週早集まりしなきゃ。パラッツォからも近いんでね、蒲田は。あ、はい、じゃあパラッツォで一回休んでからなるほどね、こんなバカなんで自分で言ったんだよパラッツォでオンライン配信してる、みんなで集まって、二度と来んなさあ、ということでこちらぜひとも取り置きしてますんで、僕らに DM いただければ、はい、ぜひ、ね、お願いします。さあ、来ました、玉筋ネーム、これ投稿お便りですね、はい、あ、ボキマシンさん、お、先ほどのレースのこと教えてくれました。2車単は41で800円つきました。あ、8倍。3連単は412で3480円。取れたな。取れましたね。取れたレースだね、これ。なかなか、3480円ってことは100円が3480円なんで、もう1000円買ったら3万4000円。やば。でも取れる範疇です。そうですね、満車券じゃないんで、はい、800円も取れたね。800円か。もっと細かくね、あの、はい、1000円でいろんなのかけてたら、だからちょっと時間が少なかったですね、勉強とね。でもやっぱり、あの、さっきはかけて思ったけど、うん、あの、俺 3から先頭にかけて、はい、誕生日がねみたいな、はい、ああいうの絶対に無理だね。いや、わかんない、それが、まあまあ、いや、競輪なんか馬は可能性ちょっとあるかな。まあまあまあ、これは、まあ、でもそれしないと大勝ちってできない。まあ、ね、これは大勝ちではないということ、はい、結構硬いレースだったね。アラさんがですね、アレさんアニメ詳しいですね。ちなみにトムの吹き替え声優は、はい、トムとジェリーね、実は昔のスネ夫と同じ肘付きさん、あ、肝付きさんって方なんですね。肝付きさん、そうなんだ。トムって昔のスネ夫と同じ。トムってでも喋りますっけ。あーのイメージはあるんですけどね。あーっでなんかペインってあーっあとが滝上さんがやるやつそれから三度の飯より昼寝さん、はい、今から見始めました。10時32分、今日は安楽さんいないんですね。あ、性病の方でね、お休みさせていただいていつも、ね、まあ、あの、半年会やるんでね、半年会性病、はい、来ました。矢川部さんは納豆を混ぜてる時が一番発情するって噂を聞きました。誰だ、これ玉筋サブアカから来てるんで、誰
ですか。安楽の可能性が高い。あ、ね、玉筋サブワーカーに入れるの僕らだけなんで、僕ら送ってないってことは、ヤカベさんは納豆を混ぜてる時一番発情してる。いやいやいや、なんで安楽で伏せてこれを。だから部屋が納豆の容器まみれで。なるほどね。いやいや、男の部屋に天下がいっぱい転がってるみたいなノリなんだけど。いや、納豆天下の中に納豆が発情するということで。どういうなんすか。ネバネバ多いな、発情。さあ、ということで、残りが代打アンサーですかね。はい、あと10分で。久々ですね、代打アンサーも。なるほど。で、今日のお題がですね、はい、カーテンのないあれしんのすけ、はい、部屋にカーテンの代わりに吊るすべきものとはということで、なるほど。3回戦できるんで、なるほど、はい、ポストカードは3人にプレゼントなんですけど、はい、一番もう全体の中から優秀だったものを実行に移そうと。なるほど。ということで、あれさんが実際にカーテンの代わりに部屋に吊るすという作業も、なるほど、今週から一緒ぐらいにやってもらう、はい、ということになります。なるほどね。ああ、そっか、それでやってたね、これ本当に。3枚ずつですか、皆さん3枚。3枚ですね。9枚来てるってことで、はい、3回戦できますね、はい。それでは、じゃあ誰からいきましょうか。じゃあ僕からいきましょうかね。あ、そうですか。やり方覚えますか。はい、ダイダー。あ、はい。じゃあ行きましょう。はい、じゃあ、大鍋つねからいきましょう。ダイダー。1回戦で、これ1回戦。1回、はい。ダイダー、アラに変わりまして、うん、大鍋つね。カーテンのない部屋に住んでいるアレシンノスケが、カーテンの代わりに吊るすべきものとは、アレさんのアマゾンの欲しいものリストを窓サイズで印刷した紙。なるほど。はい、宣伝になるのね。はい、そう、だからこのどういうこと、どういうこと。欲しいものリストってあるじゃないですか。はい、アマゾンアマゾンで、はい、人が買ってくれるか、うん、それをだからここに窓に貼りて、ここ人が買ってくれるやつ。そう、自分が買うやつじゃなくて、自分あの公開しとけば、はい、ファンとかが、何それ。そうなんですよ、いるんですよ、たまにそういうの。それを窓に貼って、うん、みんながアレさんの、ああ確かに、外から見た人が家わかるから、あそこに送ればいいんだ。そうですね、確かに家わかるから、だからネットとかじゃなくて買ってきてポスト入れてなるほど、とかのできる、まあ、Amazon にしなくても欲しいものをいっぱい書いておくとかね。確かに確かに、ああ確かに、ご飯今日何食べたいとかね。そしたら見れるかな。あれさんちって何階なんだっけ。6階なんだけど。6階。ああ、なるほど。俺のなんか予想では、はい、俺のそれを見れるのは、うん、目の前のマンションの、あ、下から見えないんだ。下から、この間見てみたんだけど、はい、やっぱり、ね、すんごい見づらいのよ。なるほど、なるほど。そっかそっかそっか。そう、だから目の前のマンションの住人しかそれは、その人にしか言えそうですね。そう、アピールできないのかなとか。怖いでしょうね、急に。欲しいものリストがバーって書かれたら。マジで助けてほしいのかな、うん、確かに本当だ。まあ1個いいでしょう。なるほどね、はい、あ、おもろいね、はい、じゃあ誰いきますか、はい、あ、じゃあ僕いきますか、はい、じゃあアレさんいきましょう。のりっぺさんに代わりまして、代打アレシンノスケ、アレシンノスケの部屋カーテンがないのでカーテンの代わりに吊るすべきものとは、イカそうめん。いい。しかもあれなんだ、そのスルメイカ干すわけじゃなくて、そうめん状の乾物かん、だからもう出来上がってるやつってことでしょ。イカそうめんのさ、乾物ってさ、あんま、え、あのコンビニとかに売ってる普通のじゃないですか。あ、そういうことだよね。あの茶色い、茶色い細いやつ、あれだ。だからおばあちゃん家ののれんみたいになる。ああ、めっちゃ短いけどね、雰囲気。確かに確かに、めっちゃ結んでいかないと。雰囲気めちゃくちゃいいかも。臭いよ、部屋。臭いね。もうやばいっすよ。しかも結ぶってことはカーテンレールに一個一個こうやって結んで、おみくじみたいに神社の。やばいやば、臭いのが。で、上10センチぐらいしか書けないし。下手したら、オレンジ可能性もなんかこう途中で。いや、あれ結構結べる。結べるさ、うん、あれ結構結べる。結んだことあるのかい。あの、結んで食べたりしてた。いやいや、酒飲みですね。あぶってね。酒飲み。いや、これきついな。面白いな。何個必要なんだろう。結構でかい窓だからな。そうですね。1袋でそんな入ってない。いや、そうですね。入ってない。そうなんで、業務用みたいな。あれちょっと高めなんで。なるほど。じゃあ、僕行きましょうか。はい。お願いします。代打マキスケに代わりまして、代打ガタオカ。なるほど。カーテンのない部屋に住んでいるアレシノスケがカーテンの代わりに吊るすべきものとは、ゴーヤのグリーンカーテン。おい、お前回答中にお前本当にブレブレですわ。ゴーヤのグリーンカーテンです。ゴーヤのグリーンカーテン、いろいろ考えたけど普通にカーテン買った方が早いって思ってもないけど、確かにゴーヤの柄のグリーンの緑のカーテンがいいんじゃないかと。ゴーヤを干すだけじゃないです。ゴーヤを吊るすんじゃなくて、あのゴーヤ、多分そうですね、グリーンカーテンって言ってるんで、ゴーヤのグリーン、いや、ゴーヤじゃないのこれ。あのゴーヤってあのなるじゃないか。あ、そういうことか、そういうことか、うん、育てたらグリーンカーテンで、そういうことか、育てたらあの植物でカーテン状にするとか、はいはい、そういうことかも。ツタとかが生えて、あ、あれ、なるほどなるほど。これはじゃあいろいろ考えたけど普通にカーテン買った方が早いは別のコメントとして、あ、じゃあゴーヤを育てて、一から育てて、ツタも買って、なるほど、そうだ。じゃあ1週間じゃ結果出ない。まだ出来上がってるやつ買ってないということで、さ、このまず1回戦ですね。虫湧きそうだな、でも。
あ、そうですね。どうなんだろう、こうやって。もともとついてなきゃ大丈夫かもしれないですけど、確かに、そうか。だから農薬とか撒かないといけない。散布してね、やんない。育てるの時間かかるわ。さあ、この中で誰が一番良かったですね。ゴーヤのグリーンカーテンか、イカそうめんか、アマゾンの星物リスト。星物リスト。じゃあ、せーので言いましょう。これはもう、ここは一回ポストカードだけなんで。なるほど。はい、ああ、どうしよう。実行するかどうか別です。わかりました。せーの。イカそうめん。イカそうめん、イカそうめん、グリカテン、イカそうめん、おめでとうございます、はい、じゃあ、のりっぺさんに後ほど、はい、イカそうめんと書かれたカードを送られます大太郎さん、こうなりましたから、あなたの投稿がカードになりますので、あまりにも下ネタ送ってくる人には、はい、あなたの家に下ネタポストから届きますよ、不幸の手紙みたいなさあ、2回戦いきましょう、はい、2回戦、残り5分なんでいきましょうか、はい、じゃあ、逆に僕からいきます、はい、はい、じゃあ、お願いします、はい、復活パンダさんに代わりまして、はい、ダイダーガタオカ、はい、カーテンのない部屋に住んでいるアルシノスケがカーテンの代わりに吊るすべきものとは、金玉袋え？あれさんの復活パンダさん、復活パンダさんってその俺女性のイメージがあった、あと下ネタは絶対撲滅委員会の、あの、そうだよ、僕の応援歌の時も下ネタを言えない、うん、言えないから取れなかった、取れなかった、僕の、僕全員下ネタじゃん、復活パンダって名前で来てるんでね、おおいミルクボブアンラックスキンケアなんかおいなぜかなりすまして復活パンダ精神やってるやん、一人だけチカちゃんじゃなく復活パンダのミルクボブアンラックスキンケアな一人やないか、インターフ袋って吊るせるんだよ吊るのかなあれさんがもうずっと終始四六時中こうインターフ袋で結べる、あの、うん、なんでやいかそうめん結んだことあるじゃん、どういう違う酒の関係なくなってるやん、酒飲みすぎです、さあさあ行きましょう、じゃあどっちか、はい、じゃあ僕行きます、はい、お願いします、スーパーソログボキマシンさんの代打、はい、アレシノスケ、はい、アレシノスケ、カーテンの代わりに吊るすべきものとは、ピンクチラシ、あー本当にシンプルに、はい、そんなのある、風俗店だと思われる、確かにそうですね、ありますもん、雑居ビルの中の、まあまあそうですね、あ、はいはい、あるピンクチラシ、だからそれ、まあ自作でもいいですね、うん、自作でね、ピンク色のね、マジでお客さん来てほしいな、そしたらおっさん入ってきますよ、間違いピンポン、確かにおっさん入ってこない、女性は入ってこないわ、募集の紙だったら女の子、あ、スタッフ募集みたいな、そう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 、なるほど、なるほど、さあ、じゃあ、お鍋ですね、いきましょう、ダイダ、白い巨トンさんに代わりまして、大鍋ですね、アレシンの付けがカーテンの代わりに吊るすべきものとは、アレさんの家のカーテンの代わりにプラレールを50段ぐらい積み上げて敷いて数珠つなぎに列車を夜通し走らせる、なるほど、渓谷通り走ってっていう、そしたらもうどういうこと、ずっともう電車がもうシャカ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 プラレール買わないといけないし、一番高いよ、一番高いし、で線路も組み立てて、ただ面白い発想は、はい、確かにね、確かに、でも久しぶりの白い巨トンさん、そうですね、嬉しい、嬉しい、銀河鉄道みたいですね、上から、あ、確かにそうですね、確かに、さあ2回戦の勝者を決めましょう、これもポストカードってことですね、はい、せーの、金玉袋ちょっと俺言えなかったプラレールにした、プラレール、俺もプラレール、プラレール、おめでとうございます、出ました、プラレールと書かれた紙か、もしくはその長い文章全部そのポストカードにするかです、ね、プラレールにします、さあ最終決戦、はい、スタートに全体の中から実際に活動、やばいなこれは、今のところ実現できそうなやつやばいぞあります、やばいぞ、確か今のところイカそうめんぐらいしかないですけど今のところ、いや本当にそれかも、そうですね、さあじゃあ誰から、じゃあ、あ、じゃあお鍋さんから、はい、はい、代打、うん、中鍋常さんに代わりまして、大鍋常、アレシノスケはカーテンの代わりに吊るすべきものとは、ツタだから甲子園、ゴーヤのパターンね、甲子園みたいにしてほしい、うん、あ、甲子園の、あ、あのね、あの甲子園の壁に、あの名物の、あ、そうそうそう、あるやつね、はい、ただ僕なんですけど、これは中鍋っていうのは、はいはい、お前か、完全に牧助さんに持ってかれましたゴーヤのグリーンカーテン、牧助の一部だもんそっか、ほんとだ、ゴーヤがあるかないかみたいなそうそうそう、そっか、ほんとだ、でも部屋を甲子園にしたら面白いな、いや確かに面白いですね、確かに確かに、でも、ね、で危なくない、あの6階のあそこだけで、うわ、めっちゃ、まあね、まあ人工のツタでもあるかもしれない、あー、そっかそっか、おしゃれ、おしゃれにね、じゃあ僕いきます、はい、金で見てみよう、はい、いきます、はい、本物の方ですね、復活パンダに代わりまして、代打片岡、はい、はい、カーテンのない部屋に住んでらっしゃるカーテンの代わりに吊るすべきものとは、カーテンくださいと書いた紙、おお、これはトンチ聞いてます、頭良い、面白い、カーテンない部屋にカーテンくださいって頭良い、いや確かになんかめちゃくちゃいい、一休さんみたいな、なんかおもろいですけど、ね、面白い、うん、これ実現可能ですね、確かに、まあ、印刷を、うん、どの程度の大きさでやるか、しかも白い紙買ってきて手掛けでカーテンくださいと、ね、あ、それかな、でもまあでも欲しいものリストの本当最、ね、最たるものですよ、本当めっちゃ
これあれか。あ、1分前。めっちゃ怖いですけど、ね。じゃあ最終、はい、最終のさん、はいはい、コルレオーネさんに代わりまして、代打アレシンノスケ。アレシンノスケはカーテンの代わりに吊るすべきものとは、ラブストーリーは突然にの小田和正の反り返った写真。あれはいやいや、なんでそれを語ってほしいの。確かに、いや面白いけど、なんだ怖いよ一瞬首吊ってんのか。確かにあれをね、あのカーテンの大きさでやっちゃうと怖い。さあ、じゃあまずはこの3人の中からのトップを決めましょう。この3人の中から、はい、それではいきましょう、はい、せーの、カーテンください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 、あーおめでとうございます。ポストカード復活パンダさん、はい、さあ出揃ったので、はい、この9つの中から実現できそうなやつを。おもろいけどな、俺は1個決まったな。実現しなきゃいけないんでね、はいはい、さあ今のとこまあ言わないとこか。うわー、どうしよう、めちゃくちゃ迷う。さあ時間も時間なんで、言ってさあれしんのすけがもう今さっき選ばれなかったやつのミスで、そうですね、なるほど、まあ、そういうことね。あれしんのすけが実際にやるべきカーテンの代わりのもの、はい、発表したいと思います、はい、あれになってくれ、はい、せーの、カーテンをください、カーテンください、カーテンをください、イカソーネをください。ということで、カーテンをください、カーテンをくださいに決定です。ありがとうございます。外側に向かってカーテンをください。ね、はい、あー、なるほどね、はい、ちょっとだけイカソーネ弾けそう。来週もこんな感じで実行シリーズやるかもしれないんで、ぜひともご参加、ふるってご参加いただけたらと思います。すいません、おっしゃいましたが、はいはい、来週も競輪番組楽しんでいただけたらと思います。以上、読売達の競輪でした。ありがとうございました。変わってる。1、2、1、2、3、4。曜日を考えよう、分別大事だよ。